「
けるよさ歌いながら歌うよ Hey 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 Hey3番目、寺典さん、どうもありがとうございました。4番目、秋田さん、ありがとうございました。5番、マッチーさん、どうもありがとうございました。6番目、てっちゃんさん、ありがとうございました。7番、しーげさん、ありがとうございました。8番、トワネットのりさん、どうもありがとうございました。で、9番目、マスターご夫妻、どうもありがとうございました。そして、10番目、滑り込みで久保田さん、どうもありがとうございました。仕事にはちゃんと時間通り来てね。どうもありがとうございました。歌うよ